さあ皆さん元気ですか？チョコレート食べてますか？今日はですね、もうサクサク食感のアップルパイ、こちらの作り方を紹介したいと思います。ぜひ最後まで見て作りになってください。では行きましょう。お願いします。はい、今日使う型なんですけど、これ底が取れる18センチの型ですね。これちょっとギザギザしたやつです。これを準備しておいてください。はい、今日これタルトに引くパイなんですけど、もうこれ既製品ですね。もう何でも大丈夫です。で、要はパイみたいな食感のものですね。で、これ少しだけ開けて、これ砕いていきたいんですけど、なるべく細かく粉砕してほしくて、で、これ100円ショップの綿棒です。こういうのがあれば簡単にどんどん砕けていけるので、こんな感じで砕いていってください。はい、これぐらいですね。もうかなり細かく粉砕したんですけど、ここにこれ溶かしバターですね。バターをレンジでチンして溶かしたやつです。これを入れてこうやって混ぜていきたいと思います。そのためのこの容器だったっていうことですね。ここに入れます。はい、これパイ生地バターでこうやってコーティングできたら、これですね、底がちょっとこう平らなコップとか何でもいいんですけど、綿棒とかでいいんですけど、これでこれちょっと押し込んでいきます。でまず下をいっぱいこうやって引き込んで、そしたらこう側面をやっていくんですけど、これね、親指で上がってくるのを押さえて壁を作っていく感じです。これどんどんやっていきます。はい、こんな感じですね。全体的に結構押し込んで大丈夫です。均一な厚さになれば完成なので、このまま常温で置いといてください。はい、これからアーモンドクリーム作っていくんですけど、まずバターですね。こうやってかなり柔らかい状態になっていることだけ確認してください。で、ここにお砂糖を入れます。で、バターにこうやってちょっとなじませてもらって、もう泡立てたいわけじゃないんで、もうなじめばいいです。はい、これぐらいペーストみたいになじんだら、ここに卵黄を入れます。卵白は冷凍して取っといて他のお菓子に使ってくださいね。フィナンシェとかダックワーズとか結構レシピ紹介してるので、それも見てください。で、ここでしっかり混ぜたら、もう残りはアーモンドパウダーだけなんで結構簡単に混ざります。はい、でアーモンドパウダー入れちゃいます。はい、こんな感じですね。もうただのなんかアーモンドペーストみたいな感じができました。もうこれが焼いたのめちゃくちゃ美味しいアーモンドクリームなので、さっき伸ばしたタルトに入れていきたいと思います。はい、これペースト入れて、大体でいいので全体に広がっておいてください。こんな感じですね。これでこの後リンゴを切っていきます。はい、今日リンゴなんですけども、何でもよくて、一応売ってたやつ赤と緑のやつもあったんで用意します。これを切っていきます。で、4辺落としたらこうやってちょっと縦に薄く切っていきます。はい、そしたらタルトにリンゴを詰めていくんですけど、切れ端の部分ですね、最後切ってたやつはちょっと全体に入れちゃいます。もったいないんで。で、薄く切ったやつを飾っていきたいと思います。はい、これスライスしたんですけど、これをちょっとこうずらして、見えます？こ
これね、横にちょっとずらしてこんな感じで、これをタルトにどんどん入れていくような感じです。もう量とか関係ないんで、手に持てる量だけこうやって持って見えるか、こんな感じでどんどん入れていきます。はい、これなんか赤じゃなくて緑のリンゴもあったので、こうやってちょっと途中でランダムにも入れていきます。全然決まりはないんで、赤だけでもいいし緑だけでもいいんですけど、多分ね、焼いたらちょっと味が違うんじゃないかなと思って入れていきます。ちょっと動くんで下にタオル引きました。これで入れていきます。はい、これちょっと余ったリンゴをこうやって隙間に入れていくとみっちりになるんで、もしね隙間があったら入れてってください。はい、これあと焼くだけなんですけど、必ずオーブン予熱してください。でこれちょっと任意で、これ今メープルシロップ塗ってるんですけど、そうすると表面がちょっとこうカリッとしたような感じで甘さも入るので、おすすめです。シナモンパウダー入れてシナモンメイプルシロップにしたりしてもいいし、あと蜂蜜とかをちょっと水で伸ばして、なんだこう塗れるような硬さにして塗るっていうのも結構おすすめです。香ばしくなって美味しいですよ。そしたら予熱をしたオーブンで焼いていきたいと思います。こんな感じです。さあ見てください、焼けました。めちゃくちゃいい感じです。はい、これ2位なんですけど、焼き上がり粗熱取れたらちょっとねジャムを塗っていきます。もうツヤも出て、もう味わいもコクが出て美味しいんでいっぱい塗ってください。さあ見てください、アップルパイ完成です。ちょっと2位なんですけど、縁に粉糖を振るのもおしゃれなんでやってください。美味しそうに見えると思います。さあ最後までありがとうございます。ちょっとね食べてみたいと思います。見てくださいよ、これめちゃくちゃうまそうですよ。うめえ、これマジうまいね。リンゴ好きですか？めっちゃうまい。これアイスとか乗せてもいいね。バニラアイスとか。このリンゴの果汁がねアーモンドクリームに染みてめっちゃ濃厚になってる。味が濃い、マジうまい。これいくらでも食えちゃうかもしれない。さあこれポイントの差ですね。もうね見てもらった通りポイント大してないんですけど、1個言うとするならば、これ焼いた後にもう切るじゃないですか。皆さん切りたいですよね。切りたい時はこれ一回しっかり冷やしてください。最初焼き上がった時リンゴの水分とか結構出ちゃうんで、それを冷やしてこのねアーモンドクリームにリンゴの果汁を吸わせて冷やした後に切るっていうのがめちゃくちゃポイントなので、そこだけ守ってやってください。あとはねもうシナモン振ったりとか、リンゴじゃないやつに変えても全然いいですよ。めちゃくちゃ美味しくできるんでぜひやってみてください。今回も最後までありがとうございます。コメントチャンネル登録ぜひお願いいたします。また皆さんに会えるのを楽しみにしております。また会いましょう。さよなら。